あなたは知っていましたか？盲導犬には三つの出会いと別れがあること。パピーウォーカーって言ってね、盲導犬の子犬を育てるボランティアなの。ちゃんとバイバイしなさい。バイバイ。この子たちは皆さん方が愛情を注げば注ぐほどいい子になります。10ヶ月を知らないよ俺。タッチじゃあね、知恵。知恵、動機不純なんです。犬が好きなわけでも、障害者の役に立とうと思ったわけでもない。犬の気持ちなんて分かんないよ俺。誰も好きになったことないな。技術は全てじゃない。そのうち技術だけじゃどうにもならない壁にぶち当たるぞ。知恵どうした？ライト5。知恵、知恵カムヒール、カム。知恵は盲導犬にしないで。盲導犬になれなかったら知恵は普通のベッドになれるんでしょ？不合格になってもハッピーウォーカーの家には戻せないんだ。でも僕は知恵を一人前の盲導犬にしたい。盲導犬を必要として待ってる人に手渡したいんだ。盲導犬が教えてくれました。愛することと生きることの素晴らしさを。グー知恵、グー。あなたのパートナーになる知恵です。パートナーズ。